皆さんこんにちは、みほです。いつも動画ご視聴くださりありがとうございます。今日はですね、旦那を亡くして変わった私の生き方の最後の動画として変化はギフトっていう話をしたいと思います。これまでの動画の中、9つでしょうかで話してきた私の生き方、っていうのはもう全部旦那がいなかったらとか、旦那が亡くなっていなかったら気づけなかったことなんですよね。で一つ一つこうやって確認しながら皆さんと共有させていただく中で、今、私が思うのは、変化っていうものには痛みが伴うけどギフトでもあるなっていうことです。私たち人間って、誰もがどこか現状に満足していなくて、どこか心の奥底で変わりたいっていう願いがある、そんな気がしています。そうでも変わることってしんどいですよね。で、私たち生きていく中で、引っ越しをして環境が変わったりとか、学校卒業して人間関係が変わったりとか、仕事が変わったりとか、結婚したりとか、子供生まれたりとか、いろんな人生経験を重ねていく中で、変化、っていうのはたくさん経験してきたと思うんですけど、自分が変わることって一番しんどいですよね。で、やっぱり変わることってすごくストレス、だと思っていて、なんでこんな話をするかっていうと、私大切な人を亡くすことって、あらゆる変化を内包している経験だと思うんですよね。で、特にそのご家族だったりとか、生活を共にしてきた人のお別れだと、まずその人の存在自体がね、なくなるっていうのももちろんそれだけでも大きな変化なのに、その自分の毎日のルーティーンとか、自分の人生の生きがい、やりがいとか、タスクとか、本当に見える日常風景とか、その生活の過ごし方っていうのが、丸ごと変わるわけなんですよ。で、私の場合はその人生観も変わったりとか、仕事、に対する向き合い方も変わったことでそれも変わったりとか、いろんなその変化をこの2年間旦那が亡くなった後に経験してきて、で、正直本当にしんどかったです。だから悲しみっていうグリーフの先にあったのって、変化、とか、変化に適応する自分とか、その変化をなんというかポジティブに受け止める、ポジティブなものにしていく、そういう作業だったなっていう風に振り返ります。昔の自分を振り返ると、昔の私たちは20代とかだったので、どこか人生にドラマを求めていたりとか、自分にとか自分の現状、今の状態に満足を知らなかったので、常に変わりたいって思ってたと思います。でも今の私は変化を全く求めていないんですよね。で、変化っていうのはどちらかというと小さければ小さいほどよくって、後から振り返った時に自分変わったなって、ここまで歩いてきてやってきたんだなって、そんな風に感じ取れる変化っていうのが一番痛みなく健全に経験できるのかななんて思っています。私は正直旦那には生きてほしかったですし、彼が元気な病人として結婚生活を続けられたらどんなに楽しかっただろうって今でもよく思いますけど、でも今の私の生き方とか、今私がすごく大切にしている人間関係とか、今のヨガの仕事って全部彼が亡くなったからこそあった変化で、それだけを見たらこれって彼からのギフトでもあるなって感じています。なので大切な人を亡くすともう本当に生活も変わるし、もう自分も毎日変わるし本当に大変な思いを
生きようとする自分がいるんですよね。でこれこそなんか人間の本能なんじゃないかなって思います。だから私たちって本当に絶望的な環境に置かれたとしても、その中で適応したりとか、適応するだけじゃなくって、その中でこうよりよくこの経験があったからこそ今の自分がいるって言えるような、なんかそういう風になっていきたいって心の奥底では願っている、なんかそんな気がしています。私実はその今の自分の方が好きなんですよ。その旦那といた頃の自分より今の自分の方が好きって思える。で今の自分の方が自分に対するこう信頼感っていうのがあるんですよね。仕事とかこう人間関係を見ても、今やっているヨガの仕事とか、今私がこう選んで付き合っている友達の方がと好き、なんかそれは本当に胸を張って言えます。で本当にこれも旦那からのギフトだなって思っています。である時私のカウンセラーさんから言われたことなんですけど、旦那さんは、私の旦那は本当にたくさんのギフトを私に置いてってくれたと。で大きいこう袋の中にあって、あまりにも多いからこう小袋に入ってるんですよね。でその一つ一つをこう私が準備できたタイミングで開けられるようになる、なんかそんな話をされた時があります。で本当にその言葉の通りにですね、全てのこうギフトが彼が亡くなってすぐに受け取れたわけじゃなくって、本当時間が経ってこう自分のこう気持ちを消化していったりとか、こう過去彼といた頃のこともこう振り返りながら頭を整理したりとか、もう全てのそういうこう自分のこう経験、感情、思考がなんか統合されていく中で、その彼からのギフトっていうのを受け止められるようになった、で変化はギフトって思えるようになりました。なのできっと今大切な人を亡くした方も絶対に大切な人はたくさんのものを置いてってるんですよね。でこの先生きれば生きるほどそのギフトの中身っていうのも分かるようになる。でそれって一つ生きがいになると思いませんか？大切な人を亡くして苦しんでいる方も、そこから得られるものなんて何にもないよって思うかもしれないんですけど、でその気持ちも私もすっごいよくわかるんですけど、でも大切な人を信じてほしいと思うんです。本当に自分にとって大切な人だったら、自分もその人にとって大切な人だから、絶対何か残して旅立ってると思うんです。でそれを気づけるようになる、っていうのはもう生きていくことでしか気づけない、なんですよね。なので、一つ一つその、小袋に包められたギフトっていうのを、皆さんと一緒に気づけていけたらいいなって思います。で最近思うのは、この先もきっといろんな変化、その大切な人をまた失うとか、自分自身が変わるとか、いい悪いもなくいろんな変化を多分経験していくんだろうなって思います。でも一つだけ旦那を亡くして得た自信としては、この変化、今私が経験している変化より重たい変化っていうのは多分、そうそうないだろうなって思うので、なんかそういう意味ではこの先ちょっとこう余裕を持って生きていけるかなって感じています。この先もいろんな変化を受け止めていけるような自分になっていきたいなって思います。でもし今私がもう一度幸せになりたいなって思うんだったら、やっぱりそれは私が変わらないといけないですから、なんかそんな風に考えています。はい、今日は旦那を亡くして変わった私の生き方シリーズの、最後の振り返り動画として、変化はギフトっていうお話をしました。いかがでしたでしょうか？
来月からはまた新しいシリーズを始めたいと思うので、チャンネル登録、動画のいいねしていただけると励みになります。最後までご視聴くださりありがとうございました。またね。